はい、おはようございます。今ねちょっと早めのお昼なんですけれども、ちょっと用事があって役所行ってきます。いや、最近このタイムワープにめっちゃハマってる。これ本当あの散歩撮影がめっちゃはかどる。なんか別に悪いことしてるわけじゃないんだけれども、役所行くときってなんかこそっとしちゃうんですよね。なんだろう、役所と歯医者はねあんまり来たくない。ちょっと今から用事済ませてきます。はい、無事終了しました。でちょっとここから散歩して戻ります。なんか最近こうやってブツブツこう喋りながら歩くのもだいぶ慣れてきた。ご立派。なんかこれは不法投棄じゃないよね、別にね。なんかすごい、いやこれ不法投棄なのかな。ということで、ここ最近の恒例となっているワークマンでの、メスティンをちょっと探してきます。全然ない、今日もない、もう帰る気しない。ということでね、果たして僕は一体いつワークマンのメスティンを買えるんでしょうか。はい、どうもこんにちは、むかげです。今日はねちょっと面白い商品が届いたんで、そちらの方を紹介しようと思います。ただねちょっと言い訳っぽくなるんですけれども、今日はね実はあまり時間がなくてですね、その商品っていうのを全部をね紹介するのは今日1回ではちょっと無理かなと思うんで、複数回に分けて、紹介しようと思うんですけれども、どういう商品かというとね、先日数回前の動画の中でこの、ゼンハイザーのね外付けマイクの MKE200 っていうマイクをまあ紹介しました。こちらはこう見ての通りとてもこうシンプルな外付けマイクで、このマイクの特徴っていうのを簡単に言ってしまうと、ものすごく作りがシンプルであるがゆえに非常にこう汎用性が高い外付けマイクっていう感じなんですけれども、今日ね紹介しようと思うのはこれと同じような 3.5mm ジャックで外付けするタイプのマイクなんですけれども、高機能であるがゆえにいろんなシチュエーションで活躍してくれそうな、そういったねギミックあふれるマイクなんですね。でね、今日はねそのマイクをね触りぐらいしかね手は出せないかなと思うんですけれども、簡単に紹介してみようと思います。でね、その商品っていうのは、こちら、これがねマイクなんですよ。ちょっと形状も変わってますけれども、こちらはねコミカのトラックスショットっていうマイクです。でこちらの商品はあのパーギアさんからご提供いただきました。ありがとうございます。でね、このねトラックスショット何がすごいかっていうと、このようにねマイクがね180度移動できるんですよ。はい、今日はこのマイクのちょっとギミックっていうのをねちょっと今から紹介してみようかなと思います。はい、でねこれがねコミカのトラックスショットっていうものなんですけれども、これハードケースに入っていて、内容物はねちょっと今もうすでに開封はしているんですけれども、これがねウィンドジャマー、それぞれのマイクヘッドに対応した2つのウィンドジャマーと、あと 3.5mm のジャック、カメラ用とあとスマホ用で USB-C のケーブルっていうのが入っているだけで、ね、このマイクのね何がすごいかっていうことなんだけれども、このようにねマイクヘッドっていうのが変形できるんですよ。トランスフォーマーみたいにね変形タイプのマイクで、この、ね、マイクもねサイドとトップの方に配置されていて、このようにマイクをこう
束ねた状態だとモノラルでショットガンマイク的に使うことができるんですね。でその一方でこうやってこうマイクヘッドを例えばまあ90度ぐらいに広げた状態だとステレオでまあサラウンド的に使うことができる。でもう一つの機能としてはこういう形で使うこともできるんですよ。まあ、なのでこのねマイクヘッドっていうのを360度、それぞれ180度全体としてそこ360度変形できるっていうことでいろんなシチュエーションに使うことができる、そういうね、マイクなんですね。でねちょっとこのマイクのね細部を見ていきたいんですけれども、これ左側の方にマイクアウトと USB の端子っていうのがついていて、このねゼンハイザーの MK200 っていうのは全くね電源が必要としないタイプだったんですけれども、こちらの方はね、これそのものにリチウムバッテリーっていうのが入っていて充電する必要があるんですね。それをまあ充電する USB-C で、背面がねこういう形でここにね液晶があるんですけれども、でここにね電源ボタンがあって長押しするとこのようにその隣にねモードっていうのがあるんですけれども、ここでね4つのモードっていうのを切り替えることができるんですね。で1つはこのモノラル、このマイクヘッドっていうのを束ねた状態で使うようなモノラルで、 S1 っていうのがこれがステレオなんですけれども、マイクヘッドを30度傾けるタイプのステレオで、もう一つ S2 っていうのは90度傾けるタイプ、こうすることによってより広い空間の音っていうのをサラウンド的に拾うことができる。で最後のモードっていうのがこの T っていうモードなんですけれども、これはフロントとリア、フロントマイクとリアマイクっていうのをそれぞれ独立させて振り分けることができるっていう、そういったね使い方で、事実上この4つのモードっていうのが使うことができるんですね。でその他にねこの電源ボタンを押すことで、ローカットをオンオフっていうのもすることができます。でこの上の方ね、ここにゲインコントロールもできるんですよ。ここでこれがね結構粘りがあって誤作動とかっていうのがしにくいようになっていて、で右側の側面にねこれが結構もありがたいんだけれども、モニター用のヘッドホンジャックっていうのがあるんですね。でこれはMK200 なんかはねこういうのがついてないんですよね。最近はね結構カメラっていうのも小型化されてきたこともあって、モニター用のヘッドホンジャックっていうのは結構省かれているケースが多いんでね、このコミカのトラックショットの場合はカメラ側にモニター用のヘッドホンジャックがついていなくてもここから引っ張ってくることができるっていうことで、これはねこうかゆいところに手が届く機能だなというふうに思いました。であとね細かいところで言うと、ここねオレンジのね柱が入っているんですけれども、ここにまあこうショックマウントがもうついているっていうことで、カメラのこうダイヤルを回したり設定をね変えたりした時の音っていうのが伝わってね、マイクの方にこう振動という形で入っちゃう場合があるんですけれども、このマイクの場合はここにね結構ちゃんとしたショックマウントがついているんで、その辺のね考慮っていうのもされているかなと思います。で僕もねまだねこのマイクっていうのを実践投入していないんで、今からね自撮り用のカメラにこれをつけてね、モノラルとステレオでどういう音の違いがあるのかっていうのをねこれからちょっと見てみようかなと思います。はい、ということでね今ねカメラの方にこのコミカのトラックショットをつけてモノラルでマイクヘッドっていうのを束ねた状態で、録音していますけれども、音質の方いかがでしょうか、いかがでしょうか。僕は、ね、以前ね実はねこれはコミカっていうところを出しているマイクなんですけれども、僕ねコミカのピンマイクっていうのをね以前から使っていて、音質はね結構良かったんですよ。で値段もね安いし、そういうことでねこのマイクっていうのも結構期待できるんじゃないのかなというふうに思っています。で今日はねちょっと本当に申し訳ないんですけれども、あまりこう時間がないっていうこともあって、またね多分明日もちょっとどれぐらい時間取れるかわからないんですが、やっぱり気になるのはねこのゼンハイザーの MK200 との比較なんで、そちらの方もねまたちょっと改めて時間を取ってねやってみたいかなというふうに思います。じゃあね今これモノラルなんですけれども、マイクヘッドっていうのを30度ぐらいね開けた状態で、ステレオで録音してみたいと思います。はい、それではね今マイクヘッドを30度傾けた状態でのステレオで録音しています。音っていうのがね、広がって聞こえてくれるんじゃないのかというふうに期待しています。例えばねこうやってこう画面の端の方に移動したりですねしながら喋っていると、左右でね音の違いっていうのが出てくるんじゃないのかなというふうに思います。いかがでしょうか、いかがでしょうか。どうしてもねこの手のマイクっていうのは室内で撮ると、反響とかっていうのも
あるんで、こういったダイナミックマイクには音質面ではまあちょっとかなわないところがあるんですけれども、外にね持ち出しての Vlog 的な撮影では、このねコミカのトラックショットっていうのもかなりこう面白いというか、いろんなね撮影に対応できるかなと。今回はちょっと一人っていうこともあってあまり試す機会はないんですけれども、マイクっていうのをねフロントとリアにこう振り分ける、もちろんね後ろ側で喋っている声っていうのもしっかりと拾ってくれるっていうことなんで、例えばこうワンオペでねインタビュー撮影なんかをする場合っていうのはかなり使えるんじゃないのかなというふうに思っています。まあ、そういうこともあってね、結構このマイクっていうのはこうマイク的なこうギミック感にあふれていて、音質以下によってはねこのねMK200 にね負けないぐらいの可能性を持っているんじゃないのかなというふうに個人的に思っているので、その点もまたちょっとね後日紹介してみたいなというふうに思います。それではね今日はこのコミカのトラックショットというギミック感あふれる変形タイプの外付けマイクを紹介しました。また後日詳しくこの商品については触れようと思っていますので、気になる方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは今日はこの辺で、おもかげでした。